レ夢です。ゆっくりマリサだぜ。ねえマリサ、最近なんだか急に冷え込んできてない？私なんて、朝起きたら布団から出るまでに30分は格闘しちゃうわよ。はわは、それはいつもの怠慢じゃないのか？まあ、日本も確かに寒いが。だがレ夢、今お隣の中国で起きていることに比べれば、日本の冬なんて春みたいなもんだぜ。また大げさな。中国だって広いんだから、寒いところがあるのは当たり前じゃない。いや、今回のは次元が違う。首都北京は今、終わりの見えない氷点下の時間に沈んでいる。気づいた時には寒さは限界を超え、巨大都市はゆっくりと機能を失い始めて、しかも、自慢のハイテク設備があだとなって、さらなる悲劇を呼んでいる状態なんだ。中国で一体何が起きているの？今回は、2025年12月に発生した中国の歴史的超寒波と、その裏で起きた絶望的な事態について、たっぷり解説していくぜ。ゆっくりしていってね。まず、今回の寒波がいかに異常か具体的な数値から見ていこう。被害が最も深刻なのは、中国北西部の新疆ウイグル自治区から甘粛省にかけてだ。2025年12月14日、この地域を、これまで当たり前だと思われてきた寒さの感覚が通用しない事態が襲った。常識が通用しないってどれくらいなのよ？マイナス10度くらい？そんなもんじゃないぜ。たった一晩で、気温が30度も急降下した場所があるんだ。昨日の昼間は4度くらいあって、少し厚着すれば外を歩ける程度だった場所が、翌朝にはマイナス24度以下と、命の危険を感じる寒さへと一気に変わっていたんだ。一晩で30度も下がるの？服の準備どころか、心の準備もできないわよ。ああ。現地では昨日の感覚がまるで通用しないと語る人もいて、一晩で世界が別物になったと感じる人が続出したんだ。まるで北極の空気が、咳を切ったように流れ込んできたみたいな状態だな。マイナス20度や30度って、外に出るだけで危ないわよね。視界は文字通りゼロだ。猛吹雪の中では、数歩先の人影すら曖昧になり、外に出ること自体が強い不安を伴う状況になっていた。街全体が、見えない恐怖に包まれていたんだ。現地では花が凍って落ちるのを心配しなきゃいけない。なんて冗談なんて言われているが、あながち誇張じゃないぜ。そんな中、救助とかはどうなっているの？当局は、多数の救助隊員と大量の除雪機を投入した。だがな、吹き荒れる雪はそれら全てを嘲笑うかのように、一瞬で景色を白一色の虚無へと塗り替えていく。かいたそばから凍りつくから、除雪作業自体が命がけなんだ。でもマリサ、中国って言えば首都の北京はものすごい都会でしょ？最新の設備があるんだから、なんとかなるんじゃないの？それが、その巨大都市であることが、逆に被害を大きくしている側面もあるんだ。北京の気象観測所が叩き出したデータは、あまりにも残酷だったぜ。12月11日以降、連続して144時間以上も気温がプラスにならないという、1951年の統計開始以来最悪の記録を更新してしまったんだ。144時間って、丸6日間ずっと冷凍庫の中ってこと？その通り。プラスの気温にならないから、一度積もった雪や氷が一切溶けない。北京のメインストリートは、雪に埋もれて動けなくなった放置車両と雪山で埋め尽くされ、物流網は文字通り息の根を止められたんだ。物流が止まるって、食べ物や日用品が届かなくなるってことよね。それだけじゃない。深刻なのは、人命を守る最後の砦である救急車が、呼んでも全く来ないという異常事態だ。道路がカチカチに凍りついて封鎖されているから、救急センターに電話しても、現在は道路状況が悪く到着不能ですという、無機質な返答しか返ってこないんだ。じゃあ家で急病になったり、寒さで体調を崩したりしても、助けてもらえないの？残念ながら、そういうことだ。SNS では、道端で誰かが倒れていても、雪が積もれば誰も気づかない。ここは本当に21世紀の首都なのか？という悲痛な叫びが上がっている。かつては遣隋使や遣唐使が命がけで大陸を渡ったが、現代の北京市民は、コンビニに肉まんを買いに行くだけで、命の危険を感じる羽目になっているんだ。当局は1万5000台の除雪機を投入したと言っているが、氷がコンクリートのように固まっていて、焼け石に水の状態なんだ。ここで、今回の寒波で浮き彫りになった現代中国の弱点について話そう。そういえばマリサ、中国って電気自動車 EV がすごく普及しているわよね。環境に優しくてハイテクなイメージよね。ああ、そこが今回の最大の悲劇の一つだぜ。今回の寒波で浮き彫りになった、現代中国の弱点がこれだ。中国は国を挙げて EV を推進してきた。
その自慢の EV が、氷点下40度の世界では最大の罠になったんだ。レイム、スマートフォンの電池が寒いと急に減った経験はないか？あるわスキー場とかに行くと、さっきまで 80% あったのに急に電源が落ちたりするわよね。それと同じことが、巨大な車で起きているんだ。極寒の中では、リチウムイオンバッテリーの性能が極端に落ちる。さらに最悪なのは暖房だ。ガソリン車はエンジンの熱を暖房に使えるが、EV は電気を使って熱を作らなきゃならない。暖房を使えば使うほど、走るための電池がなくなっちゃうのね。その通り。高速道路34路線が完全封鎖される中、4000台以上の車両が立ち往生したんだが、そこで発生したのが前代未聞の EV 電欠騒ぎだ。暖房をつけた瞬間に、航続距離が秒単位で減っていく。充電スタンドにたどり着く前にバッテリーが切れて、動かなくなる車が続出したんだぜ。ただの重たい鉄くずに変わり果てるんだ。そんな極寒の雪道で電池が切れたら、どうすればいいのよ。そんなところで車が止まったら投資しちゃうじゃない。残念ながら、どうにもならない。実際、3日間の車中泊を余儀なくされた EV オーナーは、隣でガソリン車がアイドリングで暖を取っているのを見て、絶望のあまり生まれて初めて排気ガスをいい香りだと思ってしまった。もう二度と、未来は電気だなんて言わないと自虐的に語っているぜ。皮肉なものね。環境に優しいはずの EV が、極限状態では冷たい鉄の缶桶になり下がるなんて、未来の乗り物のはずが、そんな状態の時は、ガソリン車の方が頼りになるってことでしょ。加速はテスラ並みだが、電池の減りはマッハ級だ。なんて笑えないジョークも飛び交っている。さらに、動けなくなった EV が道を塞いでいるせいで、除雪車も救急車も通れない。ハイテクを過信した結果、都市全体の救助スピードを遅らせるという負の連鎖が起きてしまったんだ。外がそんなに大変なら、せめて家の中だけでも暖かくして過ごしたいわよね。中国の北部って、集中暖房がしっかりしてるって聞いたことがあるけど、それがな、今回はその家の中すら安全な場所じゃなくなっているんだ。中国中部の河南省などでは、急激な電力需要の爆発に火力発電が追いつかず、暖房供給がストップするという悪夢のような事態が起きている。この寒さで暖房が止まるの？それって、部屋にいても投資するリスクがあるじゃない。まさに家が巨大な冷蔵庫だ。中国の北部には、暖気という街全体で熱を供給するシステムがあるんだが、あまりの極寒でボイラーは故障したり、送電網が氷の重みで切断されたりしているんだ。当局は病院や高齢者施設への供給を優先するために、一般企業やアパートへの供給を停止すると発表した。それじゃ、一般の人はどうしているの？室内で吐く息が白いなんてのは当たり前。冷え切ったアパートで、重い毛布を何枚も被って耐えるしかないんだ。スマホがあっても、温まれないんじゃどうしようもないわ。ある主婦は、最新の 5G スマホを持っていても、高速なネット環境があっても、部屋に暖房がなく、凍りついていたら石器時代と同じだと言ってるぜ。ある若者は、最新のスマート家電に囲まれてドヤ顔していた俺が、今は先祖代々の綿入れを3枚重ねて、スマホのバッテリーで暖を取ろうとしている。笑えるだろ、笑ってくれなきゃ投資しちまうよと、自虐的なライブ配信をしていたぜ。笑えないわよ。ハイテク国家を自負していても、根本的なエネルギーという足元を救われると、人間はここまで無力になるのね。政府は全力で復旧中と言っているが、その作業員自身も、雪に埋もれて救助を待つようなありさまだ。話を聞いているだけで、こっちまで寒くなってきたわ。まだこれ以上に寒いところがあるの？さらに北に目を向けてみよう。中国の最北端、黒竜江省だ。ここではもはや、寒いという言葉そのものが意味をなさない。北京のマイナス15度でも絶望的なのに、もっと下がっているの？貴春市などでは、1980年に記録された氷点下 47.9 度という、伝説的な記録が塗り替えられようとしている。マイナス 47.9 度。レイム、想像できるか？マイナス 47.9 度？全然想像できないわ。冷凍食品の倉庫よりもはるかに寒いわよね。それって、外を歩けるレベルなの？無理だな。露出した皮膚は数分で凍傷になる。それに、瞬きをすればまつげが氷でくっついて開かなくなるんだ。お湯を空中に巻けば、地面に落ちる前に氷の粉になる。これ、科学の実験をしてるんじゃないぜ。これが日常の光景なんだ。そんなところでどうやって命を繋いでいるのよ。現地の気象観測員は、北極の空気がそのまま引っ越してきたみたいだ。自虐的だが、これだけ寒いと隣に誰がいても、歴史的に何があっても関係ない。ただ、熱いスープと自分が生きているという実感だけが欲しい、と漏らしているぜ。
温度計すら、もう勘弁してくれと割れてしまいそうな。生物の生存限界点クリティカルポイントを完全に超えた世界だ。ねえマリサ、そもそもなんで2025年の冬はこんなに異常なの？大きな要因の一つは、スーパーラニーニャ現象だと言われている。ラニーニャ現象が発生すると、西太平洋の海面水温が上がり、それが偏西風の流れを蛇行させる。その結果、北極付近に溜まっていた超強力な寒気の塊極渦が、ダムが決壊するように一気に南下してきたんだ。北極の冷気がそのまま中国大陸へ直輸入されたってことね。その通り。しかも、中国の急激な都市化によるヒートアイランド現象や大気汚染の変化も、大気のバランスをより不安定にしているという指摘もある。大自然の猛威の前では、人間が作り上げた最新都市も、一瞬で機能不全に陥る脆い積み木のようなものだったんだな。日本でもよく冬将軍なんて言うけど、今回の中国のやつは冬の魔王って感じね。まったくだな。歴史上、中国を攻め落とした外敵は数多いが、この冬将軍こそが一番手強いぜ。何しろ、賄賂も効かなければ説得も通用しない。ただただ、すべての生命を凍らせようとするだけだからな。これ、他人事じゃないわよね。日本だって、いつこんな寒波が来るかわからないし。ああ。実際この強い寒気の余波は日本海を渡って、日本の日本海側にも記録的な大雪や急激な冷え込みをもたらしている。中国ほどの極端な数値にはならなくても、短期間で気温が急降下するリスクは日本にもあるんだぜ。今回の中国の事例から、私たちが学ぶべき教訓は多い。やっぱり備えが一番重要よね。その通りだ。特に電気がないと何もできないという、ライフスタイルを見直す必要がある。中国の EV ユーザーが立ち往生したように、災害時にはアナログな備えが命を分けるだな。具体的に何を準備しておけばいいの？まずは、電気が止まっても使えるカセットコンロ、十分なガスボンベ、そして使い捨て回路や厚手の毛布だ。あとは、断水に備えた水の備蓄も欠かせない。水道管が凍って破裂すれば、復旧までには相当な時間がかかるからな。スマホの予備バッテリーも大事だけど、それ以前に暖を取る手段を複数持っておくことが大事なのね。ああ。ハイテクな生活に慣れすぎて、私たちは生き物としての基本的な防御を忘れがちだ。今回の中国の惨状を、怖いね、お気の毒にで終わらせるんじゃなく、自分の身を守るための警鐘として受け止めなきゃいけないぜ。話を聞いているだけで、なんだか足元から冷えてきたわ。今夜はいつもより多めに毛布を出して寝ることにするわね。それがいいな。私たちも気を引き締めていこうぜ。自然の猛威を前に、人間ができることは限られてるけど、助け合いの精神だけは凍らせちゃいけないわね。解説はここまで。それで、日本の4倍以上の予算を投入して強化している。中国の戦力っていうのはどれほどのものなのかしら？中国が最も力を入れている海洋戦力について見ていこう。中国の海洋戦力の象徴と言えるのが、中国人民解放軍海軍が保有建造してきた空母の存在だ。確か、レーダー照射事件で報道された中国の戦闘機も、遼寧っていう空母から飛び立ったって言っていたわね。ああ。遼寧は、中国が初めて保有した空母で、元ソ連ウクライナで建造された船体を購入し、中国が回収したものだ。ってことは、中国産の空母じゃないってこと？中国は国産の空母を持っていないの？中国が保有している空母は3つあって、遼寧以外の2つの空母は中国国産だ。中国で初めて建造された空母である山東は、遼寧の改良型として2019年に就役した。3つ目の空母福建は完全国産であり、最新鋭技術である電磁カタパルトを採用した。本格的な空母として実戦配備の準備が進められている。電磁カタパルトって名前からしてすごそう。この技術を搭載した空母を持っているのは、アメリカと中国だけと言われているくらい最新鋭の技術だからな。中国最新鋭の空母である福建は、全長約315メートルから320メートル、満載排水量約8万トンを誇り、電磁カタパルト搭載、中国としては初のフラットトップ設計で、約60機から70機の戦闘機を艦載可能と言われているぜ。聞けば聞くほどとんでもないモンスター空母に思えてくるわ。こんなモンスターに日本は対抗することができるわけ？確かにモンスター級の空母かもしれないけど、海上で最大の脅威となるのは、表舞台でド派手な見た目を誇るモンスターよりも、海中で静かに身を潜めている忍者のような存在なんだ。海中に潜んでいる忍者って、もしかして潜水艦のこと？その通り。実は、日本の潜水艦技術は、世界的に見てもかなり最先端に位置していると言われているんだ。
その中でも、2022年から就役している対迎型潜水艦は、日本の海上自衛隊が誇る最新鋭の通常動力型潜水艦として、世界的に注目されているんだぜ。日本って潜水艦の技術大国なんだ。具体的には、何がすごいわけ？最大のポイントは、その動力だ。対迎型は、最新鋭のリチウムイオン電池を搭載した潜水艦で、世界でもトップクラスの静粛性を誇ると言われている。リチウムイオン電池で動いているってすごいわね。だけど、今までも電池動力の潜水艦ってあったんじゃない？従来の電池動力は、鉛蓄電池が用いられていたんだ。リチウムイオン電池は、鉛蓄電池よりも圧倒的にエネルギー密度が高く、長時間の水中航行が可能で、充電もかなり早くなっているんだぜ。ふむふむ。より長持ちできる上に充電も素早くできるっていうのは、電池を動力とする潜水艦としては、かなりの進歩になりそうね。従来型の潜水艦は、水中でディーゼルエンジンを動かすために、空気を取り入れるシュノーケリングと呼ばれる浮上を行う必要がある。その際、海面近くまで浮上することで、レーダーなどに見つかるリスクが高まるんだけど、リチウムイオン電池にしたことで、ディーゼルエンジンによる充電回数の削減に成功。シュノーケル浮上の回数を激減させ、海中深く長時間の潜航を可能になったそうだ。なるほどね。海中に潜むためには、音を立てないことが最も重要になると考えると、リチウムイオン電池で航行している間は、対迎型は完全に海中に溶け込んでいると言っても過言ではないってことか。動力の他にも、対迎型は機関の振動や、騒音を極限まで抑える設計になっている上に、船体の形状や塗装、装備の配置など、敵のソナーに映りにくいようにするステルス性能が向上しているため、そう簡単に見つけ出すことはできないってわけだ。敵船からしたら、どこに潜水艦が潜んでいるかわからない状況じゃ、航行をするのも容易じゃないわね。ステルス性能以外にも、最新鋭のソナーを搭載して、いち早く敵船を捕捉することが可能になっているし、18式魚雷や対艦ミサイルなどの高い攻撃能力も兼ね備えている。つまり、日本の海上自衛隊は、有事の際、海中から中国海軍の空母などに攻撃を仕掛ける能力は十分に有していると言えるだろう。それは心強いわね。だけど、中国も潜水艦は持っているでしょ？それに原子力潜水艦も持っているっていうし、対迎型で対抗できるものなのかしら？確かに原子力潜水艦は脅威ではある。だけど、それは状況によると言えると思うぜ。どういうこと？原子力潜水艦は、原子炉で電力と推進力を賄っているから、何ヶ月でも水中に潜りっぱなしで活動が可能だ。そのため、長距離長期間の作戦や核ミサイルを搭載した戦略的核兵器の運用には、向いていると言えるだろう。ただ、原子力潜水艦は原子炉を冷却するために常にポンプが動いているから、わずかに音が出てしまうという欠点がある。一方、対迎型は電池で動く間はほぼ無音。そのため、日本近海の防衛や特定の海域での待ち伏せ監視任務では、対迎型の静粛性と探知能力にアドバンテージがあるんだ。なるほど。対迎型は、防衛に特化した性能を持っているから、日本にとってはうってつけの潜水艦ってわけね。そういうことだぜ。中国が対迎型に対抗するために潜水艦を投入したとしても、対処困難になる可能性は高いと言えるだろう。まさに、日本の海上防衛のようってわけね。それでも、巨大な空母で攻めてくると考えると、対迎型だけでなんとかなるのか、心配だわ。確かに、巨大な空母は見た目にもかなりインパクトがあるからな。ただ、実際のところは、中国の空母にも複数の弱点があると言われている。その一つが動力だ。中国の最新鋭の空母である福建の動力は、最新の技術が搭載されているんじゃないの？それが通常動力、つまりディーゼルとガスタービンで動いているそうなんだ。これは、福建同様に電磁カタパルトを搭載しているアメリカの空母とは、大きく異なるポイントになっている。アメリカの空母であるジェラルド・アール・フォードの動力には、原子炉が搭載されているんだ。普通の動力だと、原子力とは違って燃料の補給が必要だから、長期間の航行が難しそうね。だけど、それは補給艦とか護衛艦からの支援を受ければなんとかなるんじゃない？一番問題になるのは、電力問題なんだ。さっきも話した通り、福建は電磁カタパルトが搭載されていて、使用時には瞬間的に数十メガワットの電力が必要になる。通常動力では、その電力を安定して供給するのが難しい可能性が指摘されているんだ。複数のカタパルトを同時に使用した場合、
電力が足りなくなってシステムが停止する、いわゆるブラックアウトを引き起こすリスクも指摘されているそうだぜ。そんな運用上のリスクを負っているって、だいぶ実用性に問題があるように思えるわね。こういった根本的な問題が出てきている背景には、中国軍における腐敗や汚職があると考えられている。ここでも汚職がはびこっている可能性が高いのね。中国といえば、手抜き工事と中抜きっていうイメージが強いけど、それが軍内部にまではびこっているって、結構ヤバそうに思えるわ。中国軍における汚職の深刻さを物語る事件として、戦略ミサイル部隊で発生したミサイル燃料事件が有名だな。この事件は2024年初頭、アメリカの情報機関の分析を通じて明らかになった。その報告によると、戦略ミサイル部隊において、ミサイルの燃料が水にすり替えられていたそうなんだ。どういうこと？どうしてわざわざ、重要なミサイル燃料を水にすり替える必要があったわけ？その理由はズバリ、横領のためだ。ミサイル燃料は非常に高価だったため、燃料を調達したとして、記録上は燃料費として予算を計上するものの、実際には水を使用して、ミサイル燃料の購入のための予算を懐にしまい込んでいたんだぜ。他にも、規格外の部品や不良品を使用している事例や、ミサイル格納庫の扉が開かないなど、多くの整備不良が見つかったと言われている。いやいや、そんなザルな監視体制で軍が運用されているってヤバすぎでしょ。戦略ミサイル部隊が、中国軍の中でも特に秘密主義的であったことや、上層部の関係者もグルだった可能性も指摘されているようだ。いずれにしても、こういった汚職事件が明るみに出たことで、中国軍内は汚職による腐敗で、中国軍の戦闘能力は、中国が発信しているよりも、実は大したことないんじゃないかっていう論調も出てきているそうだぜ。実際に、ミサイル攻撃しようとしたら燃料が水でできませんでした。なんてことが頻発するかもしれないってわけね。カタログスペックは世界最新鋭を謳っていたとしても、実際に運用されてみたら、全然スペックが足りていないっていう、ウクライナ戦争でロシアが露呈したようなことも十分起こり得るってことか。そういった負の要素に加えて、中国軍における空母運用の実戦経験のなさも、マイナス要因だと言われている。中国が空母を有効に運用するには、太平洋の広大な海域での行動が不可欠だ。ところが実際のところ、第一列島線という防衛ラインを、中国海軍が越えられるかどうかは懐疑的な意見が多いと言われている。第一列島線って？日本列島、台湾、フィリピンを結ぶラインのことだぜ。太平洋の前に日本列島が立ちはだかっていることや、アメリカ軍が駐屯していることから、中国海軍の遠洋進出の最大の障壁と言われているラインなんだ。中国海軍は、このラインを越えて太平洋に出ることを目論んでいるんだけど、海上自衛隊とアメリカ海軍の運強監視網と潜水艦部隊が、このラインを越える中国艦隊を捕捉可能となっている上に、合同訓練や運用経験値の差があるために、中国海軍はそう簡単に、第一列島線を突破できないだろうと言われているんだぜ。モンスター級の空母を派遣させてきたとしても、突破できない可能性が高い上に、そもそもスペックが大したことない可能性もあるから、ボコボコにされる可能性も十分にあるってことか。そういうことだな。実際、アメリカの有力シンクタンクである、戦略国際問題研究所、通称 CSIS が発表したレポートでは、中国が2026年に台湾へ上陸侵攻するというシナリオを24回シミュレーションし、その多くで中国の完全勝利はほぼ不可能という結論が出されているんだぜ。そんなシミュレーション結果が出ているなんて初耳だわ。24回もシミュレーションして大丈夫だったなら、一安心だわ。ただ、その中で中国が優位に立つ、あるいは膠着状態に陥るケースが2つ存在している。一つは、日本がアメリカ軍に基地使用を許可しなかった場合。もう一つは、アメリカ軍の介入が遅れた場合だ。それは恐ろしいわね。台湾の防衛のためには、アメリカ軍の迅速な介入と、日本の協力が必要不可欠ってことか。その通り。日本の基地が使えないと、アメリカ軍の航空戦力はほとんど機能しないとまで指摘されていることから、台湾有事が起きた際に、日本が重要な役割を担うことは一目瞭然だろう。だからこそ、日本が台湾有事の際に存立危機事態になり得るっていう発言に、中国政府が過剰反応しているっていう風にも読み取れると思うぜ。そう考えると、実際に台湾に侵攻しようとしていたところに、日本がアメリカに協力することを明言したから、中国としては負け戦になることがほぼ確定してしまったから、ブチギレちゃったのかもしれないわね。その可能性も十分考えられるだろう。ただ、そうなると中国は、実際に台湾に攻撃を仕掛けようとしていたことになるわけで、
その準備のために、シミュレーションで中国有利になる条件を、満たす動きをしてくる可能性が考えられる。その動きに日本は注意を払っておくべきだと思うぜ。今後の展開からも目が離せそうにないわね。解説はここまで。わかりやすかったかな？というわけで、この動画を気に入ってくれたなら、チャンネル登録をよろしく頼むぜ。またゆっくりしに来てね。ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。ねえマリサ、最近なんだか中国のニュースが騒がしくない？世界の工場なんて言われてたのに、急に景気の悪い話ばっかり聞こえてくるんだけど。ああ、レ夢ム。それはな、中国が本当に強かったのか、それとも強く見せるのが上手かっただけなのか、そのメッキが今一気に剥がれ落ちてるんだぜ。メッキって、そんなにヤバいの？ああ。特に日本企業の撤退ラッシュが致命傷になったんだ。最新の統計でも、中国への直接投資は過去最悪レベルのマイナス。金も技術も、どんどん外へ逃げ出してる状況だぜ。日本企業がいなくなるとそんなに困るの？当然だ。今日は、日本を怒らせた代償がいかに高くついたか、そして現地の人々がどれほど絶望しているか、じっくり解説していくぜ。ゆっくりしていってね。レ夢ム、中国の広東省といえば何を思い浮かべる？確か製造業が盛んで、世界中のスマホとか家電を作ってる場所じゃなかったかしら？正解だ。だがな、その広東省で今、歴史的な大事件が起きているんだぜ。歴史的な大事件って、一体何が起きてるの？その広東省で象徴的な出来事が起きた。なんと、日本企業キャノンが樹海市の工場を閉鎖したんだ。キャノンって、あのカメラの？あんなに長くやってた会社が撤退しちゃったの？そうだぜ。32年も創業し、地域経済を支えてきた工場が去ったんだ。これをたまたまの撤退だと思うなら、問題の本質を見誤ってるぞ。直接雇用だけで約1300人、関連する下請けや物流、さらには工員たちが利用していた食堂や清掃業者まで含めると、地域経済への影響は数万人規模に及ぶと言われているんだ。要するに雇用が消滅したんだ。数万人以上？ちょっとした地方都市の人口が、丸ごと路頭に迷うレベルじゃない。実際、現地の製造業指数は大きな影響を受け、地方政府の税収にも影を落としている。中国の国家統計局が発表する数字でも、製造業の景況感を示す PMI 購買担当者景気指数が、節目の50を割り込む月が続いているのが現状だぜ。公式な発表でも、資金繰りが厳しいと認めざるを得ない状況に追い込まれたんだ。でも、どうしてそんなに急に日本企業が撤退したの？それはな、中国政府が長年続けてきた外資いじめが限界を超えたからだ。覚えのない理由での突然の立ち入り検査、理不尽な多額の罰金、そして愛国無罪を叫ぶ暴徒による不買運動。日本の経営者たちは悟ったんだ。ここはビジネスをする場所じゃない、ルールが毎日書き換えられる市場だとな。でもこれって、中国の一般の人たちまで、同じ責任を負わされてる感じがして少し怖いわね。そこが一番残酷なところだ。判断したのは国家や制度で、代償を払うのは市民なんだ。広東省の役人たちは今、沈黙しているぜ。数字を正直に出せば自分の首が飛ぶことを知ってるからな。だが現実は隠せない。物流トラックの稼働率も減り、かつての活気はどこにもないんだ。これまで中国は、日本は中国なしでは生きられないと豪語してきた。だがな、事実は全くの逆だったんだぜ。中国経済は、日本企業という精密な部品と莫大な資金というものがなければ、自力で立っていることさえできない虚弱体質だったんだ。要するに、日本企業は中国経済にとってのエンジンじゃない。精密機械を調整するメンテナンス役だったんだ。完全に日本企業に依存している体制だったってことね。実際、キャノンに続いてソニーも中山市の工場を閉鎖。リコーや TDK、ミネベアといった日本の名だたる企業が、次々と荷物をまとめて中国を去っている。これらが去るということは、中国から品質と信用が去るということなんだ。信用がなくなると、具体的にどうなっちゃうの？例えば、日本のサプライチェーンに依存していた現地の中国企業たちは、ゼンマイを抜かれた人形のように動かなくなった。金型、包装、物流、印刷。これらすべてが日本式の精密なシステムで動いていたからな。日本企業が消えた途端、地元の銀行は貸し剥がしに走り、信用不安が金融セクター全体を蝕んでいるんだ。まさにドミノ倒しね。でも、中国政府は何か対策してないの？一応、5億元ほどの補助金を出したらしいが、そんなのは火事場にスポイトで水をかけるようなものだ。職を失った農村出身の労働者たちに再雇用の道はない。
運よく他の中国工場に入れたとしても、給料は以前の 60%、残業代なし、保険なし、安全基準なしの奴隷労働が待っているだけだぜ。そんなの、怖くて働けないわよ。さらに追い打ちをかけるのが、不動産バブルの完全崩壊だ。工場が止まり雇用が消えたことで、人々は住宅ローンが払えなくなった。あの有名なマンションが完成しないっていう問題ね。そうだ。現地ではランウェイローと呼ばれる、未完成のビル群が無数に並んでいる。日本企業で働き、豊かな未来を夢見て、親族一同から借金をしてまで頭金を払った労働者たち。彼らの人生は、今やコンクリートの塊の中に埋もれているんだぜ。お金は払ったのに、家は完成しない。でもローンだけは請求される地獄じゃない。絶望した購入者たちが、窓ガラスもない吹きさらしの廃墟ビルに住み着き、雨水で上をしのぐ姿が SNS に投稿されているぜ。だが、中国政府はそれを国家の恥部として即座に削除する。削除したところで、お腹は膨らまないのにな。現実は見ないふりってわけね。さらに恐ろしいのは地方政府の略奪だ。金がなくなった地方政府は、交通違反の罰金を10倍にしたり、看板が数センチ飛び出しているだけで営業停止にして、高額な解決金を要求したり、もはや公務員が強盗とかして、市民から残った小銭をむしり取っているんだ。これが GDP 世界2位を自称する国の、慣れの果ての姿だぜ。今、中国の若者たちの間では、かつての勝ち組の象徴だった日系企業への就職という夢が粉砕され、深い絶望が広がっているんだ。若者って、国の宝じゃない。その子たちが絶望してるなんて未来がないわね。ああ。北京大学や清華大学といった、日本で言えば東大クラスの卒業生が、今何をしているか知っているか？彼らは街角で黄色いヘルメットをかぶり、電動バイクで走り回っているんだ。それってフードデリバリーの配達員？その通りだ。だが、そのデリバリーの注文すら激減している。失業した工場労働者には、弁当を頼む金すらないからな。溢れ返る高学歴難民。彼らの間では今、単品寝そべりすら過去のものになり、新しく梅蘭腐に任せるという言葉が流行っているんだ。梅蘭？盲導にでもなれってこと？そうだ。努力しても報われない社会構造に絶望し、最低限の生活でいい。あるいは盲導にでもなれという、自暴自棄な心理が広がっているんだぜ。結婚しない、家を買わない、子供を作らない。これは若者たちのストライキではない。それって復讐というより、もう信じるのをやめた結果なんじゃない？その通りだ。努力と報酬の関係が壊れた社会では、人は前を向く理由を失う。日本の就職氷河期世代が天国に見えるレベルの地獄ね。実際、ネット上では悲痛な叫びが溢れている。大学に行った意味は何だったのか。33歳で失業し、1歳の子供を抱えて外に出るのも恥ずかしい。こうした個人の告白が、今の中国のリアルな姿なんだ。さて、ここで注目したいのが、日本企業の撤退の仕方だ。日本企業は、大騒ぎして避難するわけじゃない。ただ静かに、冷徹に荷物をまとめて立ち去るんだ。さよならも言わずに、すっと消える感じ？まさにそれだ。例えば、上海の象徴だった伊勢丹の撤退。約30年の営業を経て閉店した際、現地の人々が押し寄せた。日本資本がもたらした繁栄の一時代が終わったと、彼ら自身が気づき始めたんだな。今まで日本なんていらないって言ってた人たちも、いざなくなると困るのね。ああ。SNS では日本を怒らせた代償はあまりにも大きかったという、後悔の声が溢れている。だが遅すぎるんだ。日本企業が持ち込んでいたのは資本だけじゃない。契約を守る時間を守る従業員を人間として扱うといった、中国には存在しなかった文明そのものだったんだ。日本企業がいなくなった途端、また元の無法地帯に戻っちゃうのね。その通り。下請け企業は素材をごまかし、食品工場は期限切れの肉を使う。モラルハザードが全土を覆い、毒入り食品や爆発する家電、崩れる道路。かつて私たちが笑っていたあの中国の悪夢が、さらに凶悪化して戻ってきたんだぜ。中国がそんなにボロボロなら、日本も困るんじゃないの？それがな、驚くほど日本は冷静なんだ。かつて中国市場なしでは成長なしと言われていたが、それは完全に終わった。日本政府も経団連も、驚くほど冷淡だぜ。かつてなら日中友好を掲げて支援しただろうが、今は助けない。というより、助けられない状態に追い込まれたと言った方が正しいかもしれないな。信頼がなければ、善意ですらリスクになるからだ。冷たいようだけど、自業自得よね。日本は今、どこに向かってるの？ベトナム、タイ、インド、そして日本国内への回帰だ。
中国への投資は過去10年で最低水準だが、ASEAN の投資は 45% も増えている。高市早苗氏をはじめとする、経済安全保障を掲げる政治家たちの先見性が、今まさに実を結んでいるんだぜ。依存を捨てて自立を選んだのね。かっこいいわ。夜の広東省かつて工場の明かりで不夜城と呼ばれた街は、今、漆黒の闇に包まれている。聞こえるのは機械音ではなく、明日を失った人々の慟哭だけだ。自らの傲慢さで、大切なパートナーを追い出しちゃった報いね。中国が崩れた、で話を終わらせるのは簡単だ。だが本当に考えるべきなのは、なぜここまで信頼が壊れたのか。次に同じ道を歩くのはどこなのかだ。大切なのは、強い国になることじゃない。一緒にやりたいと思われる国で居続けることだ。私たちは私たちを尊重してくれる国々と、手を取り合っていけばいいのね。さて、さらに深く掘り下げていこう。レイム、中国のハイテク産業がなぜここまで急速に発展したか知っているか？やっぱり安くて優秀な労働力がたくさんいたからじゃない？それもあるが、最大の要因は日本企業のおせっかいなほどの教育だったんだ。日本企業は中国に進出した際、単に工場を建てただけじゃない。素材の配合、機械のメンテナンス方法、さらにはコンマ数ミリを争う精密な加工技術まで、現地の労働者に叩き込んだんだよ。日本企業って、本当に親切だったのね。そうなんだぜ。だが、中国側はそれを自分たちの実力だと勘違いしてしまった。日本企業が撤退した今、現地の工場で何が起きていると思う？機械が壊れても直せないとか？ビンゴだ。日本の技術者がいなくなった途端、高度な生産ラインはただの鉄くずに変わった。部品の精度は落ち、不良品が続出。かつて日本企業の下で働いていた中国企業は、今や海外からの注文を次々とキャンセルされているんだ。技術の根っこを抜かれちゃったわけね。その通りだ。さらに深刻なのが工作機械の問題だぜ。中国の工場を支えている高度な工作機械の多くは、日本製やドイツ製だ。だが、日本を怒らせて輸出規制が厳しくなったことで、替えの部品すら手に入らなくなっている。まさに日本を怒らせた代償が、工場のど真ん中で現実になってるのね。若者だけじゃない。富裕層やエリート層も、中国という沈みゆく線から必死に逃げ出そうとしているんだ。今、中国で流行っている純学という言葉を知っているか？純学？何かのアニメのタイトル？いや、中国語で逃げるを意味する純という字に、学問の学をつけた造語だ。つまりどうやって海外へ脱出するかという研究が大ブームになっているんだぜ。エリートたちがみんな逃げ出したら、国がスカスカになっちゃうじゃない。実際にスカスカだ。特に日本への移住希望者が急増している。これまで日本なんてと言っていた層が、こぞって日本の不動産を買い、永住権を得ようと必死なんだ。なんだか、勝手な話よね。だがな、日本側も以前ほど甘くはない。経済安全保障の観点から、不審な資金源を持つ人物への警戒は強まっている。中国国内では、日本は冷たいなんて声も上がっているが、誰がそんな状況を作ったのかを考えてほしいぜ。かつて世界の工場として君臨した中国は、日本という最大のパートナーを怒らせ、その手を取り払った。その結果が、今の公式な資金枯渇と経済のどん底だ。キャノンやソニー、伊勢丹といった日本企業の撤退は、単なるビジネスの判断じゃなくて、中国というシステムそのものへの絶縁状だったのね。その通り。そして、日本はもう中国の巨大市場という幻想に惑わされることはない。自分たちの足で立ち、信頼できる国々と共に新しい繁栄を築いていくんだ。なんだか、日本が誇りを取り戻していく姿が見えて、応援したくなるわね。ああ。私たちも、感情的な対立ではなく、こうした冷徹な事実をしっかりと見極めていく必要があるぜ。中国の現状がどれほど深刻か、そして日本の決断がいかに正しかったか、よくわかったわ。早速だが最近、韓国ウォンがまた大きく下がってるんだぜ。びっくりね。一体どれくらい下がってるの？ 12 月中旬の時点で、ウォンはドルに対して 8% も下落したぜ。ちなみに、日本円も同じ期間で約 7% 下がってるんだけどな。日本も同じように下がってるのね。そう、だから韓国だけがひどいって話じゃないんだ。共通してるのは、どちらも財政悪化が懸念されてるって点だな。財政悪化って、政府のお金が足りないってことよね？そう。韓国の政権は積極的にお金を使ってるんだ。でも、そのせいで財政が悪くなるって不安が高まってるんだぜ。政府がたくさんお金を使うと、通貨が安くなるの？簡単に言うとそうだな。
国の信用が下がると通貨も売られるんだ。しかも韓国の場合は、他にも悪い材料が重なってるんだぜ。他にもあるの？まずは貿易赤字。輸出より輸入が多いと外貨が流出するからな。それに中国経済の鈍化もかなり響いてる。中国って、韓国にとって大事な貿易相手じゃなかったっけ？その通り。韓国は中国にたくさん輸出してるからな。でも中国の景気が悪いと、韓国の輸出も減ってしまうんだ。ダブルパンチみたいな感じなのね。さらに、アメリカへの輸出も厳しくなってきてるんだ。関税や輸出規制の影響もあって、出荷が落ちてるんだよな。中国もアメリカもダメじゃ、かなり厳しいんじゃない？その通り。韓国の輸出依存体質が逆風にさらされてる状態だ。結果として、ウォンが売られて通貨安になってるってわけだな。でも通貨が安くなると、輸出企業には有利なんじゃないの？それは一理あるけど、今はマイナス面の方が目立ってるな。特に輸入物価が上がって、国内のコストが増えるのが問題だぜ。それって、食料とかエネルギーの値段が上がるってこと？そう。特にエネルギー価格が上がるとインフレにつながるんだ。韓国は化石燃料をほとんど輸入に頼ってるからな。じゃあ、通貨が安くなると生活がますます大変になるのね。そうなんだぜ。実際、韓国銀行もインフレ懸念を強めている。12月17日に、予想より物価上昇が加速するかもとコメントしたんだ。そんなに深刻なの？これ、ちょっとした通貨危機じゃない？実は国内でも、また危機が来るんじゃって声も出てるぜ。1998年の通貨危機の記憶が蘇るってわけだな。うわ、それってアジア通貨危機の時でしょ？そう。あの時韓国は IMF に支援を要請するほどヤバかったんだ。ただし、今は外貨準備も多くなってて当時よりはマシだぜ。2025年11月末の時点で、韓国の外貨準備は4307億ドルだ。日本の3分の1くらいだけど、GDP 比では悪くない水準だな。なるほど、準備はしてるけど安心ってわけじゃないのね。まさにその通り。状況はギリギリで踏みとどまってる感じだな。次は何をやって通貨を守るのか気になるわね。じゃ、ここからはウォン安の裏側にある個人投資家の動きについて話すか。個人投資家って、政府じゃなくて一般の人たちも関係あるの？かなり関係あるんだよな。むしろ今のウォン安を加速させてる主役かもだぜ。そんなに？何をしてるの？韓国の個人投資家たちが、こぞって米国株を買いまくってるんだ。今年、なんと310億ドルも買い越してるらしい。310億ドル？日本円にしたら、ざっくり4兆5000億円以上ってところだな。とんでもない額だぜ。国家レベルの金額じゃないの。それが、韓国の個人が動かしてる金なんだよな。しかもこれは過去最高の額で、2024年の3倍にもなってる。そんなに投資熱が高まってるのね。なんで？国内の投資先に魅力がないからだ。ぶっちゃけ、それが大きいんだぜ。魅力がないって、株とか不動産とかでしょ？そう。不動産は高騰しすぎて手が出ないし、韓国の株式市場も冴えない動きが続いてる。それじゃあ海外に目を向けたくなるのもわかるわね。特にアメリカ株は、テック系の好調もあって人気なんだ。テスラとか NVIDIA とか、夢のある銘柄が多いからな。確かに。日本でもよく聞く企業だわ。だけど、ここで問題になるのが通貨の売り圧力なんだぜ。売り圧力ってどういう意味なの？米国株を買うってことは、まずウォンをドルに変える必要があるだろ？つまり、ウォンを売ってドルを買うことになる。それが大量に発生すれば、当然ウォンは下がるわけだ。なるほど。投資する人が増えれば増えるほど、ウォンが売られちゃうのね。そう。個人の投資行動が通貨市場に影響する時代なんだぜ。昔みたいに、政府や大企業だけが市場を動かす時代じゃないんだな。でもさ、韓国の人ってそんなに投資好きなの？めちゃくちゃ好きだぞ。投資リスクを取るのが割と普通って文化なんだ。不動産でも株でも、積極的に資産を動かす傾向が強い。なんか、日本人とは逆っぽいわね。日本は貯金重視だけど、韓国は増やす意識が強い感じだな。ただし、今の韓国市場はどこもいまいちで、結局ドル資産に向かってるって構図なんだよな。それって、ウォン安の流れをますます加速させてるんじゃないの？その通り。ウォンが売られてドルが買われる。市場全体がその流れに乗っかってる感じだ。しかもこれ、ちょっとやそっとじゃ止まらないぜ。止める方法はないの？一応、韓国政府は対策を考えてるらしい。今回のポイントは、個人投資家の動きが通貨を動かすってことだな。つまり、韓国の人たちがドルを買いすぎて自分たちの通貨を下げてるってこと？皮肉ね。まさにそうなんだぜ。
自国通貨に不安があるから外に逃がす。でもその行動自体がさらに通貨不安を呼び込む。まさに負のループにはまってるってわけだな。うわぁ、そのループ、どうやって抜け出すのかしら。気になるよな。当然、政府側も黙って見てるわけにはいかない。そりゃそうよね。このままウォン安が進んだらやばいんじゃないの？実際、その通りだ。だから韓国政府はある切り札を出してきた。それが、韓国国民年金による通貨防衛策ってやつだな。年金が通貨を守るの？それってどういうこと？よし、順を追って説明するぜ。まず、韓国の年金基金ってのは、世界でもトップクラスの規模を誇る超巨大ファンドなんだ。正式名称は国民年金公団。管理してる資産は日本円で約140兆円。世界で見ても日本の GPIF、ノルウェー政府年金基金に次ぐ第3位だぜ。そんなに？それって日本の国家予算クラスじゃないの？そう。しかもそのうちの半分以上が、海外資産に投資されてるんだ。ドル建てユーロ建て元建てなど、為替リスクだらけってわけだな。ざっくり5420億ドル、つまり84兆円以上が外貨建て資産に当たるぜ。ってことは、その金額の動かし方次第で通貨に影響を与えられるってこと？まさにその通り。韓国政府はそこに目をつけたわけだ。そして12月15日、年金資金に為替ヘッジを導入すると発表した。具体的には、最大で外貨資産の15にヘッジをかける方針だな。計算すると、およそ813億ドル。つまり12兆円弱って規模になるぜ。それって、どういう仕組みなの？為替ヘッジって難しそうな言葉だわ。簡単に言えば、ドル建て資産を保有しながら、同時にドルを売ってウォンを買うって取引だな。つまり、実質的に市場でウォンを買い支える形になるってわけだ。デリバティブとか先物って手法を使って、為替の変動を抑えるんだぜ。難しそうだけど、要するに外貨を持ちつつウォンを守るってことなのね。その認識でバッチリだ。年金という巨大な資金を使っての通貨防衛だな。でも、813億ドル全部するの？一気にやるの？実際には、市場の状況を見ながら段階的に進める方針らしい。でもやるぞという意思表示だけでも、為替に影響は出るからな。発表直後は少しだけウォン高に触れたんだぜ。おお、ちゃんと効果があったってことね。どのくらい動いたの？1ドル1477ウォンから、一時的に1464ウォンまで戻したんだ。けどな、その効果はほんの束の間だったんだぜ。翌日には戻っちゃったってこと？その通り。翌日にはすぐに元の水準に戻って、さらには安値を更新してしまったんだ。なんだか残念な展開だわ。結局、813億ドルって規模でも、市場全体の流れは変えられなかったんだ。市場の信頼ってのは、ちょっとの介入では動かないんだよな。そんなに簡単じゃないのね。特に今の韓国は、財政出動が続くって見られてるから、どうせまたウォンは下がるでしょ？って見方が根強いんだ。投資家たちも、それを読んで売りポジションを強めてるからな。なるほど。信頼が回復しないと、いくらお金を出しても難しいのね。その通り。通貨の価値ってのは、単なる数字じゃなく国への信頼なんだ。だから今回の年金ヘッジも、短期的な効果しかなかったわけだな。結局のところ、根本的な政策転換や経済の健全化が必要だぜ。年金って本来は老後のための資金なのに、それを通貨防衛に使うって、ちょっと複雑な気持ちになるわね。そうだな。リスクと効果を天秤にかける難しい判断だったってことだ。ここまでウォン安の流れと対策を話してきたが、今度はその副作用について話していこうか。副作用？つまり、通貨が安くなることで出てくる問題ね。そうだ。通貨安ってのは、必ずしも悪いことばかりじゃないんだが、今の韓国では、悪影響の方が目立ってきてるんだ。例えば、どんな影響が出てるの？生活とか？代表的なのがインフレだな。特に輸入インフレってやつだぜ。韓国みたいに資源が乏しい国は、エネルギーのほとんどを輸入に頼ってる。で、その輸入コストがウォン安で跳ね上がるんだ。そっか。円安の日本も燃料代が上がってたものね。同じ構図だな。韓国も石油や天然ガスの価格が跳ね上がってる。輸送コスト、製造コスト、電気代、全部に波及してる状態だ。それって、結局スーパーの物価とかにも影響出るのよね？その通り。庶民の生活を直撃してるわけだな。だから韓国銀行も12月17日に、想定よりインフレが上がるかもと警戒してたんだ。中央銀行がわざわざ言うってのは、かなり深刻ってことだぜ。やっぱり、通貨安って、庶民にとっては地味にきついのね。
しかもな、こういう状況って韓国だけじゃないんだ。日本、アメリカ、イギリス、そしてインドネシアなんかも似た構図にある。あら、結構多いのね。他の国も通貨安に苦しんでるってこと？正確に言うと、拡張的な財政政策による通貨下落のリスクだな。要は、国がどんどん借金してお金を使うと、通貨の信用が落ちて安くなるってメカニズムだ。例えばアメリカ、2025年後半は少しマシになったが、巨大な財政赤字がドルの下落圧力になってる。利上げでなんとか通貨を支えてるけど、限界も見えてきてるな。アメリカですらそんな状況って、やっぱり財政って重要なのね。そしてイギリスはというと、労働党の方針が大きな政府路線でな。増税しつつも社会保障を拡充しようとしていて、財政はギリギリだ。ポンドも時々大きく動いてるから、市場は警戒してるぜ。イギリスって堅実なイメージあったけど、そうでもないのね。ヨーロッパ全体ではユーロ圏が特殊でな。共通通貨を使ってるから、一国の財政が直接ユーロの価値に反映されにくい。でも、フランスなんかは財政赤字が膨らんでて、将来的な不安材料だな。ユーロは特殊だけど、結局どこも似た悩みを抱えてるのね。で、もう一つ注目すべきが新興国。特にインドネシアとかだな。資源もあるし成長してるけど、インフラ投資に多額の国債を発行してる。だから、通貨はやっぱり弱含みになりがちだ。外国人投資家が逃げ出すと、一気に売られるリスクもあるからな。ああ、成長のために借金するけど、それで通貨が危うくなるのね。財政拡大イコール通貨安という方程式は、基本的には世界共通の現象だぜ。どこまで通貨が下がるかは誰にも読めないけど、弱い国から順に試されるのがマーケットの怖さなんだよな。経済って、本当にシビアなのね。感情じゃなくて数字で判断されちゃうのね。その通り。だから各国とも慎重にバランスを取ろうとしてるが、景気対策と通貨防衛の両立はなかなか難しいってわけだ。じゃあ、これは韓国だけじゃなく日本も他人事じゃないのね。よし、ウォン安や財政の話はだいぶ整理できたな。でも実は、ここからが本当に注目すべきところなんだぜ。まだあるの？もう結構お腹いっぱいよ。いやいや、これからが本番ってくらい重要な話なんだぜ。実際、通貨安の影響って為替だけにとどまらないからな。例えば今、韓国で特に注目されてるのが住宅ローンの金利だ。住宅ローン？それって通貨安と関係あるの？めちゃくちゃ関係あるぜ。為替が不安定になると、中央銀行はインフレを抑えるために利上げを考えるようになる。で、その影響がダイレクトに出るのが変動金利型のローンだな。利息が上がるってこと？家を買った人たちが支払いに困る可能性もあるんじゃない？そうなんだぜ。韓国でも住宅ローンの変動金利がじわじわ上がっててな。多くの家庭が今後の返済に不安を感じてるらしい。一応、今は急激に支払いが増えないような制度も導入されてるが、それは問題を先送りにしているだけなんだよな。日本でも聞くわね。5年ルールとか 125% ルールとか、韓国も似たような仕組みで、当面は支払いが一定でも、将来にまとめて利子が膨らむ可能性があるんだぜ。後からドカンと来たるやつじゃない。そう。通貨安は金利上昇とセットで、庶民の生活にのしかかってくるわけだ。しかもそれが世界中で起きてるってことなのね。その通り。他の新興国通貨も似たような展開になってる。特に注目されてるのが、インドのルピーとオーストラリアドル、それからニュージーランドドルなんかも含まれてるな。どれも FX とかでよく見る通貨だわ。まずインドについて言うと、GDP 成長率は好調だったんだが、それでもルピーは下がり続けてるという不思議な状況になってる。経済成長してるのに、通貨が下がるって矛盾してない？実はそこが、インドの統計は怪しいって疑いの根拠になってるんだ。新興国では、データが信用できないって話がよく出るからな。成長率が盛られてるってこと？なんか映画みたいな話ね。まあ持ってるかはわからんが、投資家が疑念を抱けば売られるのが現実だぜ。一方、オーストラリアとニュージーランドはどうかっていうと、この二つの国は一見似てるけど、経済構造は結構違ってる。オーストラリアは資源輸出が強くて、中国との結びつきが深い。ニュージーランドは農産品が主力で、内需の割合もやや高めだ。じゃあ、同じように見えても通貨の動きは違ってくるのね。その通り。例えば中国経済が落ち込むと、オーストラリアドルの方が先に反応して売られる傾向がある。逆にニュージーランドは農業が支えてるから少し安定してるんだよな。なるほど。似て非なる通貨って感じなのね。面白いわ。世界の通貨ってのは、
全部が連動してるようで微妙に個性がある。だから今後は、各国の財政政策インフレ利上げの動向、それに対する市場の期待がどう動くかを見ていく必要があるんだ。通貨を読むってのは、結局その国の未来を読むことでもあるんだぜ。わかったような、わからないような。でもすごく奥が深いのね。だから面白いんだぜ、経済ってやつはな。そして、ウォンや円の今後もまだまだ不安定な状況が続くだろう。じゃあ私たちも、ただニュースを見るだけじゃなくて、裏で何が起きてるかを考えないといけないのね。そう、通貨の動きには必ず理由がある。だから見逃すなよ、レイム。わかったわ。FX はやらなくても、経済はちゃんと勉強しとくわね。解説はここまで。わかりやすかったかな？というわけで、この動画を気に入ってくれたなら、チャンネル登録をよろしく頼むぜ。またゆっくりしに来てね。